セグラ川、または、セグル川、または、セグル川は、エブロ川の支流であり、フランスアンドラ公国、スペインの3カ国を流域とし、北カタルーニャの一部、アンドラ公国のほぼ全域、スペインカタルーニャ州、リエイガ県の大部分から水を集める。古代ローマ人や古代ギリシア人には、シュカリスとして知られており、アラブ人には、ノルアズザイトンとして知られていた。 エブロ川水系におけるセグラ川の流域ピレネー山中にセグラ川が形成する谷、ウルジェユンがその水源は、フランスのピレネーオリアンタル県にあるセグラミネの北側斜面であり、この地点は北カタルーニャのセルダーニュフランセーズ群に含まれる。サルダーニャ渓谷に沿って、西に流れ、フランスのサイヤグーズを通ってから、フランス国内にスペイン領の飛び地として残るリビアに入り、再び、 フランス領に戻って、ブールイコールマダムを流れる。フランススペイン国境を越えて、バッシャサルダーニャ軍のプッチサルダーを流れ、ラセウドルジェイまで清流すると、そこで、アンドラ公国から流れてきた、バリラ川が合流する。アンドラ公国は、国の全域から流れてきた川が、アンドララベリアで合流してバリラ川となり、アンドラ公国に降った雨は、北東部の一部を除いて、すべてが、 バリラ川を経由してセグラ川に集まっている。ラセウドゥルジェイからは、ピレネーゼン警部を南に流れ、カタルーニャ州西部の山岳部を流れる。渓谷に沿っていくつかのダムが建設されており、ウリアナ貯水池やリアル部貯水池が形成されている。これらのダムでは、水力発電を行っており、電力はカタルーニャ州沿岸部の工業地帯に送電されている。 山岳部を抜けると南西に向きを変えるが、本流からは、リエイダの町の先まで、ウルジェー運河が分岐し、大きな河川がないリエイダ県東部に、飲料、灌漑用水を供給している。リエイダ、バラゲートリエイダの間で、ノゲラ・リバゴールサナ川という、大きな支流を集める。セグラ川は、リエイダの市街地を二つに分割しており、リエイダは何度かの洪水を経験している。 リエイラの町を流れるセグラ川には数多くの橋が架けられている。ベイ橋、フェロカリル橋、ノー橋、ウニバルシタ橋、パルディニャス橋、プリンセプダ・ビアナ橋、ルエハ橋、マリスタス橋、オンセダ・サテンブラ橋、パルディニャス橋、リセウア・スコラル橋などが架かっている。エブロ川まで数キロの地点で最大の支流であるシンカ川と合流し、メキネンサで、 エブロ川の本流に合流する。主要な支流としてバリラ川、ノゲラパラレサ川、ノゲラリバゴールザナ川、シンカ川がある。ラミトゥハナ自然公園近くにはダムが建設されている。アルスカンプスアリシス自然公園はセグラ川に隣接している。ありがとうございます。